体系や景色、水の計らいを体感しながら学ぶ場所、それがジオパークです。箱根は2012年に日本ジオパークに認定されました。豊かな自然と有数の歴史の魅力を持つ箱根ジオパークには、その見どころであるジオサイトが41カ所あり、この結所もその一つになります。この場所は箱根結所の全体像を観察できる月収見学です。目の前にはキノコが広がり、さらにその向こう側には箱根外輪山が連なっています。箱根はこの外輪山に囲まれた窪地の中に芦ノ湖や天国原などがあります。このような鍋のような地形をカルデラといい、火山の噴火によってできた地形です。想像できないかもしれませんが、箱根は非常に長い歴史を持つ神秘的な都市です。目の前に見える富士山も活火山ですが、箱根はその富士山よりも古い火山です。およそ48万年前から金時山や明星ヶ岳など